け。じゃあ行くか。あ、てか園庭攻めるとかしたけど、やる？じゃあ決勝に行きますか。お、釣れた。アマゴアマゴ。ちっちゃい。嘘だろ。全然気がつかなかった。すごいちっちゃいけど早速釣れた。1匹目。メテオーラできたな。どうだった？来た？来たけどちっちゃいよ。ああ、ちっちゃい。この辺は多分稚魚放流してんのかもね。それが食ってきてんの。あ、かかっちゃった。どうしよう。魚影は本当に濃いね。おお、追ってる追ってる追ってる。あ、惜しい。あ、惜しい。ちょっとまともなサイズだったよ。ああ、なんかすげえハードンとか上がっちゃったな。よいしょ。ああ、おお、すげえ。おお、でもそれでも10もないでしょ。15ぐらいじゃない？いやー、こうちっちゃいな。ああ、釣れた。ちっちゃい。ルアーとサイズ一緒。かわいそうだからすぐ逃がす。ここちょっとやってみるか。いそうだね、ここは。お、来た。あ、抜け。よっしゃ。おお、まあまあまあ。まあまあだね。おお、かっこいいよ。かっこいいとか綺麗だ、めっちゃ。よっしゃ。とりあえずアマゴ3匹目。結構ね、サビがかってて綺麗。やったー。ピットルアーメテオーラ45赤金。お、追ってる追ってる追ってる。お、来た。ちっちゃい。ちっちゃい。ちっちゃいな。ちっちゃいな。あ、やばい。お、でかいんじゃない？でかいんじゃない？おい、大丈夫か。いやー、サビアマゴ釣れたよ。いやー、いいっすね。サイズもなかなかだよね。フォローでリークパッド入れたら一発だったね。お、追ってる追ってる。
いるね。ここはいるわ、やっぱ。来ない。お、来た。よっしゃ。よっしゃ、やった。いやー、ちっちゃい。ちっちゃいちっちゃい。これ多分そんなにできたんだもんね、これね。あ、そっか、時期だ、今。多分これつぐみのはずね、これ。あそこの水たまりあなんか動いてない。あの水たまり。めっちゃ泳いでる、めっちゃ泳いでる。あ、本当だ。めっちゃ、ここにもいる。そこにもいる。やば。着替える、あ、めっちゃいいじゃん、着替える。うわ、着替えるパーティーだ。こすげえ。ただ水たまりじゃん、完全に。こで産むんじゃない。相当か。めっちゃいいじゃん。向こうにもいる。見せていいじゃん、これ。そこのやつ交尾してんね。うん。あ、またいた。このだって、この足ダメでしょ。